時20分到着予定です。以上、エアラインアップデート情報協力空港情報通信でした。走る喜び、メイヤードライバー、千葉松がお送りします。道路交通情報センターの渡辺さん、お願いします。はい。台風の影響により雨や風の影響で、高級の注意の最速は40キロにして横風のため、海ホテルパーキングエリアから木更津金田インターまでの区間で最高速度が40キロに制限されています。次に、雨のため、木更津金田インターから京葉道路貝塚インターまでの区間で最高速度が50キロに制限されています。また、この先、木更津金田料金所までの区間で雨が降っています。ハイウェイラジオアクアトンネルよりお伝えしました。あなたの先頭でネクスコ東日本。こちらはネクスコ東日本です。午後2時55分現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに木更津方面へ走行中の方にお知らせします。横風のため海ホテルパーキングエリアから木更津金田インターまでの区間で最高速度が40キロに制限されています。次に、雨のため、木更津金田インターから京葉道路貝塚インターまでの区間で最高速度が50キロに制限されています。また、この先、木更津金田料金所までの区間で雨が降っています。ハイウェイラジオアクアトンネルよりお伝えしました。あなたの先頭でネクスコ東日本。こちらはネクスコ東日本です。午後2時55分現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに、木更津方面へ走行中の方にお知らせします。横風のため、海ホテルパーキングエリアから木更津金田インターまでの区間で最高速度が40キロに制限されています。次に、雨のため、木更津金田インターから京葉道路貝塚インターまでの区間で最高速度が50キロに制限されています。また、この先、木更津金田料金所までの区間で雨が降っています。ハイウェイラジオアクアトンネルよりお伝えしました。あなたの先頭でネクスコ東日本。こちらはネクスコ東日本です。午後2時55分現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに、木更津方面へ走行中の方にお知らせします。横風のため、海ホテルパーキングエリアから木更津金田インターまでの区間で最高速度が40キロに制限されています。次に、雨のため、木更津金田インターから京葉道路貝塚インターまでの区間で最高速度が50キロに制限されています。また、この先、木更津金田料金所までの区間で雨が降っています。ハイウェイラジオアクアトンネルよりお伝えしました。あなたの先頭でネクスコ東日本。こちらはネクスコ東日本です。午後2時55分現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに、木更津方面へ走行中の方にお知らせします。横風のため、海ホテルパーキングエリアから木更津金田インターまでの区間が最高速度が40キロに制限されています。次に、雨のため、木更津金田インターから京葉道路貝塚インターまでの区間で最高速度が50キロに制限されています。また、この先、木更津金田料金所までの区間で雨が降っています。ハイウェイラジオアクアトンネルよりお伝えしました。あなたの先頭でネクスコ東日本。こちらはネクス
号羽田線上り方向の情報です。工事のため大井ジャンクションで通行止めになっています。引き続き木更津方面へ走行中の方にお知らせします。横風のためこの先木更津亀田インターまでの区間で最高速度が40キロに制限されています。ハイウェイラジオアクアブリッジよりお伝えしました。あなたの出張でネクスコ東日本。こちらはネクスコ東日本です。午後3時現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに川崎方面へ走行中の方にお知らせします。横風のためこの先海ほたるパーキングエリアまでの区間で最高速度が40キロに制限されています。続いて1号羽田線上り方向の情報です。工事のため大井ジャンクションで通行止めになっています。引き続き木更津方面へ走行中の方にお知らせします。横風のためこの先木更津亀田インターまでの区間で最高速度が40キロに制限されています。ハイウェイラジオアクアブリッジよりお伝えしました。あなたに出張でネクスコ東日本。こちらはネクスコ東日本です。午後3時現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに川崎方面へ走行中の方にお知らせします。横風のためこの先海ほたるパーキングエリアまでの区間で最高速度が40キロに制限されています。続いて1号羽田線上り方向の情報です。工事のため大井ジャンクションで通行止めになっています。引き続き木更津方面へ走行中の方にお知らせします。横風のためこの先木更津亀田インターまでの区間で最高速度が40キロに制限されています。ハイウェイラジオアクアブリッジよりお伝えしました。あなたに出張でネクスコ東日本。こちらはネクスコ東日本です。午後3時現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに川崎方面へ走行中の方にお知らせします。横風のためこの先海ほたるパーキングエリアまでの区間で最高速度が40キロに制限されています。